日予選のオープニングの6レースで1着で3連単は33万円を超えておりました。はい、アナトーさんを喜ばせる。そうですね、まあ、最近成績落とした自分が悪いんですけど、うん、まあ、買ってくれたファンの方には、はい、ちょっとは恩返しできたと思います。まあ、構成だったりちょっと鈴木伸之さんと5番6番で、はい、茶番的にも苦しいかなと思いましたけれども、もうノブとの連携の時はもう何も言わずにノブに任せてるんで、うん、もう、はい、黙ってついてるだけでした。やっぱりあれだけ前に前に踏んでくれるっていうのはもう頼もしい。そうですね、本当自分の想像以上に頑張ってくれて本当そうですね、頼もしいです。で、短い直線のところでしたけど、そのすごく落ち着いて真ん中最後踏み込んでいるという感じですか。そうですね、本当自分だけ楽にレース回れたので、うん、まあ、最後もちょっと余裕があったので、しっかりコース見極めて、はい、でちょっと連中の話出ていましたけど、小林大成さんとそうですね、大成が調子いい時に練習した時も、はい、悪くはないとは言ってくれたりしてたので、はい、でもそれでも成績がちょっと出てなかったので、やっぱりこういう G レースで、はい、結果出てよく嬉しいです。うん、大成さんも今すごくいい状態なので。そうですね、はい、若手が盛り上がってくれれば自分たちも頑張れると思うので。そうなるとね、大成さんはどこかで見てこの結果が出るの、多分大成さんはなんかね、分かってるのかなという感じがしますけど、まあ、うん、本当でもまあ本当 F1 から早い成績上がればいいと思うんですけど、はい、ちょっとね、点数も落としてしまっているので。そうですね、まあでも点数はちょっと自分のレースが下手な部分で余計に点数落としてる部分があるんで、うん、はい、これからちょっと点数上げるまでは地道に本当、うん、コツコツ頑張っていきたいです。ではまだ順調も頑張ってください。はい、まだちょっとレベルが上がるんですけどまあしっかり頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。